はいどうも、キスケです。今回はついにこの時が来てしまった。限定オペレーター4体編成が最強すぎるということで解説していきます。エンドフィールドはキャラ調整がうまいからなのか、星4オペレーターや星5オペレーターがいろんなパーティーで大活躍してます。つい最近でも危機契約でウルフガードが暴れ回ってますよね。ただ、ソシャゲの宿命といいますか、カミーユの実装をきっかけに限定オペレーター4体編成が最強クラスになりました。今回の動画ではそんなパーティーの解説、ローテーション、おすすめ装備、おすすめ武器など分かりやすく解説していきます。ちなみに入れ替え候補も解説しますんでね、よければ最後まで見てってください。それでは行きましょう。それでは各オペレーターの性能を超簡単に見ていきます。まずはカミーユ。カミーユは戦技で灼熱ダメージプラス燃える血の翼を付与します。この血の翼は灼熱付着や灼熱脆弱、敵の攻撃力を下げる弱体化、さらに血の翼が付与されている敵が倒されると別の敵に翼が移動するという特殊な効果もついてます。無凸でも45秒続く効果なんで超便利です。連携技は敵の灼熱付着が消費または吸収されると発動可能。敵に灼熱ダメージを与え SP を回復、さらに素質効果で血の翼が付与されている敵に命中するとリンク状態を獲得します。灼熱を別属性で塗り替えたり、レーバテインで豪華に変換したり、ロッシュの完璧連携で灼熱を消費することで発動できます。必殺技は敵に灼熱ダメージを与えて灼熱付着、そして SP 回復、さらに戦技を強化連携技に置き換えます。この強化連携技でもリンク状態をしっかりと獲得できますから、うまく活用することでリンク状態を重ね掛けするみたいなことが可能です。続いてミフ。ミフの戦技は3段階あって、1段目が引き寄せ、2段目が猛撃、3段目は2段目で消費したクラッシュが3以上なら発動可能と、ミフのメインダメージソースになります。連携技は敵のクラッシュが3段になった時に発動可能。敵に物理ダメージを与え、同時に物理脆弱を付与します。さらに戦技の2段目に派生できます。必殺技は敵に物理ダメージを与え、浮遊効果を付与します。さらに戦技の2段目に派生できます。連携技と必殺技がコンボパーツになっているというのが特徴ですよね。続いてロッシ。ロッシの戦技は敵に物理ダメージを与え、同時に浮遊効果を与えます。さらにクラッシュ状態の敵に戦技が命中すると追加攻撃が発生し、敵に染まる爪痕を付与します。この染まる爪痕が付与された敵はロッシュの攻撃力 25% 分の物理ダメージを持続的に受け、さらに受ける物理ダメージと灼熱ダメージが上昇します。連携技は敵がクラッシュかつアーツ付着状態の時に発動可能。ロッシュの連携技は2回連続で発動できて、2回目には目押し要素があります。この目押しに成功すれば完璧連携に変化し、追加でクラッシュを1段階付与します。目押しに成功するだけで一気にクラッシュが2段階も付与できる超優秀な連携技です。必殺技はシンプルな高火力スキル。特化3まで育成すると合計ダメージ倍率が 1600% にまで達します。そこにプラス戦技の染まる爪痕とか他のオペレーターによるサポートが入ってくるんで、最終的にはとんでもないダメージを叩き出せます。最後にギルベルタ。ギルベルタの戦技は周囲の敵を中心に引き寄せ、自然ダメージを与え、自然付着を付与します。普段使いとか雑魚敵が散らばる危機契約などで大活躍です。ただ今回使うパーティーではほとんど使えません。連携技は敵がアーツ以上になった時に発動可能。周囲の敵を引き寄せ自然ダメージ、さらに浮遊効果を与えます。
モチーフ武器のバフ条件が連携技なんで、できれば発動させたいんですけど、このパーティーだと使いどころが難しいです。必殺技は敵に自然付着を付与し、アーツ脆弱を付与します。5秒しか継続しないにもかかわらず、アーツ脆弱の脆弱効果がでかいので、引っ張りだこですよね。さらにこのパーティーだと、付属効果であるクラッシュが付与されているほど、アーツ脆弱効果が高まるという能力を最大限発揮できますから、この必殺技があるだけでパーティーに採用する価値があります。こちらが今回使っていくパーティーです。長期戦も短期戦もやれる超万能パーティーですね。カミーユがロッシをサポート、ロッシがミフをサポート、ミフがクラッシュ消費と、チーム全員がそれぞれ噛み合ってて超強いです。で、入れ替え候補なんですけど、ミフの枠を管理人、ギルベルトの枠をエンバーやポグラニジニク、アルデリアに変えてもらっても構いません。管理人を採用してもミフの時とやることはほとんど変わりませんし、耐久が欲しいならエンバー、さらに SP を回復したいならポグラニジニクと、割と入れ替え候補が多いです。ただロッシに関しては外してしまうとそもそもパーティーのコンセプトが変わってしまうんで、今回は必須枠となります。ロッシを外すとカミーユの連携技を発動するために別属性を入れることになりますし、ローテーションもガラッと変わってしまいます。カミーユで組めるパーティーはこちらの動画で解説してますから、他のパーティーも見てみたいという人はご覧ください。概要欄から見られます。各オペレーターの武器と装備はこんな感じ。カミーユはパイオニア3セット、胴体に骨砕の重防具がおすすめ。カミーユに火力を求めていないという人は、胴体にパイオニアを装備して、アクセサリーに旧国印象を装備して、全部必殺チャージの回復効率を持ってもいいと思います。個人的にはカミーユにも少し火力を出してほしいんで、今回の動画では骨砕を装備してます。武器はモチーフ武器のカーマインベール、時点で灯火の使命、時点でジェットです。このパーティーのカミーユはサポーターなんで、武器はモチーフ武器が最優先です。時点で灯火の使命、灯火の使命を貫突すれば無凸カーマインベールとの差がほぼなくなるんで、凸素材が余ってる人は凸を進めましょう。ロッシは MI 警備3セット、腕に旧国プロテクターがおすすめ。ロッシは会心系のステータスが重要で、3セット効果で会心率を上げてくれる MI 警備は最適です。ステータスもしっかりと一致しています。武器はモチーフ武器の浪費、時点で通行証武器の栄光の記憶から選択しましょう。最適は当然モチーフ武器ですが、操作オペレーターをロッシ以外にするなら栄光の記憶でも大丈夫です。ただしっかりと凸は進めましょう。ミフは9砲3セット、アクセサリーに鉱山点検定位ビーコンがおすすめ。このパーティーは必殺技が溜まるまではミフの猛撃がダメージ源になるんで、しっかりとアーツ強度を持っていきましょう。9砲3セットは消費するクラッシュ弾数に応じて物理ダメージが上がりますから最適です。武器はモチーフ武器石英、時点で星6武器鏡、時点で通行証武器のファントムペインから選択しましょう。物理属性で体験持ちというのは武器の選択肢が多くていいですよね。ただその分モチーフ武器の性能が頭一つ抜けているんで、ミフでダメージを出したいならモチーフを引きましょう。ギルベルタはルテン4セットがおすすめ。各部位で必殺チャージの回復効率を持って、3セット効果で必殺技のアーツ脆弱が付与したタイミングでさらに攻撃力アップのバフを負けます。武器はモチーフ武器の使命必達、時点で弔いの歌。このパーティーだと連携技を発動させるタイミングがほぼないんで、モチーフ依存度は低め。必殺技発動時にバフを配れる弔いの歌でも凸が進んでいるなら大丈夫です。それではローテーションを解説していきます。開幕、カミーユの戦技で灼熱付着、ロッシュの戦技でクラッシュ付与、
ロッシュの完璧連携でクラッシュ3、ミフの連携、カミーユの連携とつなげてミフの戦技で猛撃ダメージを出していきます。ここまでが1サイクル。さっきまでの編成だとこのまま立て続けに必殺技をぶつけて短期決戦を狙うみたいな、そういう立ち回りになってたんですけど、この編成はクラッシュをミフで消費できるんでめちゃくちゃ強いのよ。すごく安定感もあります。ただカミーユで付与できるリンク状態をミフの戦技で消費してしまうというのはちょっと弱点ではあるんですけど、リンク状態は必殺技が溜まった時のローテーションでしっかりと活用するんでご安心ください。それでは見ていきましょう。必殺技が溜まった時のローテーション。カミーユの戦技で灼熱付着、ミフの必殺技でクラッシュ、ロッシュの戦技でクラッシュプラス爪痕、ロッシュの完璧連携でクラッシュ4、カミーユの必殺技で強化連携技に置き換え、連携技と強化連携技を発動してリンク状態の重ね掛け、あとはロッシュの必殺技を発動した瞬間にギルベルタの必殺技でアーツ脆弱。これでやっとクラッシュを消費できるんでミフの戦技で猛撃と、ギルベルタの必殺技でアーツ脆弱を付与する前にクラッシュを消費しないよう注意しましょう。入れ替え候補たちの装備と武器も見ていきましょう。管理人は9を3セット、胴体に鉱山点検ヘビーアーマー1がおすすめ。この編成での管理人はとにかく猛撃でダメージを出してほしいんで、がっつりとアーツ強度を持ってあげましょう。能力値も噛み合ってますし、3セット効果でクラッシュを消費した時に物理ダメージが上がるんで最適です。武器はモチーフ武器の対眼、時点で輝かしき名声、時点で鋼鉄要員がおすすめ。やはり管理人はモチーフ武器の対眼が一番いいですよね。ポクラ日肉はパイオニア3セット、胴体に骨砕のマント1がおすすめ。アーツ強度を盛れる火山セットとか制覇セットも考えたんですけど、クラッシュ消費は管理人やミフに回してあげたいですし、ポクラ日肉自身の火力もそこまで必要としてないんで SP 回復と同時に味方をバフできるパイオニアにしてます。武器はモチーフ武器、時点で星6武器のテルミットカッター、時点で星5武器の健常通常者から選択しましょう。エンバーは生物補助4セット、完全に回復やシールド目的で運用していきます。生物補助は3セット効果で回復効率を盛れますし、味方にダメージ軽減のバフも配れます。武器はモチーフ武器の大雷犯、もしくは最後の声、この辺りから選択していきましょう。アルデリアはルテン4セットがおすすめ。必殺チャージの回復効率、アーツ強度、3セット効果のバフと全てが噛み合っているんで最適です。挑むコンテンツによっては生物補助を装備して HP 回復効果を強化してもいいかもしれません。武器はモチーフ武器の創世のささやき、連携技で付与する腐食を戦技で消費するだけで敵にデバフを巻きますし、無料で手に入るんで一択です。それではローテーションを見ていきます。先ほどとほとんど変わりはありません。開幕カミーユの戦技で灼熱付着プラス血の翼、ロッシュの戦技でクラッシュ、ロッシュの完璧連携でクラッシュ3、カミーユの連携技でリンク状態を付与して管理人の戦技で猛撃を発動していきます。ここまでが1サイクルです。管理人の結晶をロッシュの完璧連携で吸ってしまうんですけど、これに関してはちょっとしょうがないですね。管理人の結晶は必殺技が溜まった時のローテーションで活躍していきます。管理人の必殺技で消費するだけなんですけどね。ミフの時とほとんどローテーションが変わんないですよね。強いて言うなら管理人は結晶を付与、ミフはシールドプラス物理脆弱を付与、連携技の違いぐらいですかね。それでは必殺技が溜まった時のローテーションも見ていきます。カミーユの戦技で灼熱付着プラス血の翼、ロッシュの戦技でクラッシュ付与、もう一度ロッシュの戦技でクラッシュ3プラス爪痕付与、ロッシュの完璧連携でクラッシュ4、管理人の連携で結晶を付与して管理人の必殺技で消費、
カミーユの必殺技で戦技を強化連携技に置き換え、カミーユの連携技強化連携でリンク状態を重ね掛けしてロッシュの必殺技で消費していきましょう。リンク状態の消費を確認したら最後に管理人の猛撃でクラッシュを消費して終了です。そこまで難しくはないですよね。管理人の結晶を管理人の必殺技でしっかりと消費しないといけないというのは注意が必要です。いかがだったでしょうか。今回は限定4体で組める超強力パーティーの紹介解説でした。本当安定感もあって継続的に火力が出せて瞬間火力も高くて隙がなくて強いですね。強いて弱点を挙げるなら耐久枠がないことですかね。ただそこはギルベルタをエンバーやアルデリアに変更すれば解決しますし、弱点らしい弱点ではないでしょう。皆さんは今回紹介したパーティーに関してどう思いましたか？よければコメント欄で教えてください。このチャンネルではこれからもエンドフィールドに関する動画を上げていきます。この動画が良かったなと思った方は高評価で応援、チャンネル登録していただけると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。